これ最後までやってもいいことなさそうだから、やめてもいいけどもうちょっとだ。はあ、やべダメだ、負けすぎ。引き続きよろしく。伊達さんもいらっしゃる。お、保護色。うん。うん。早いな。三沢らしい技が一個も出なかった。なんかポイント増えた。あ、こっちです。起きた、来ちゃったもの。起きた、来たよ。え？セイバー。ビッグバン、あ、そう、なんかね、あの、2種類名前がある人もいるよね。ああ、そうなんだ。ストレッチ系っていうか、違う、ストレッチ技だよね。次、どうしようかな。これが多分先だと思うんだよね。発売順では。2の後に、3になってないと思うんだよね。これが1個挟まってるような気がするんだよな。あ、あれこれやってるし。これあれだよね。あ、入って、入ってた。あ、ごめん。なんか見逃してたわ。やって、過去にまあやってるわな。箱丸が、うん。あ、知ってる知ってる。いやいやついてるからちょっと見ないけど、その URL を。皆さんもその URL 勝手に見ないでください。何が起こるかわからん。へぇ。長いな。旗本。懐かしい。うん。あ、ちょ、これあれだ。俺動かしてねえやつだ。ここからだよな。ここに須田が入ってきて、すごくこう、ゲームとしての花がめっちゃ出たんだよね。それまでやっぱちょっとスパロボのアルファが来た時にすげえ変わったじゃん。あの感じ。あれ、これ曲切ってんだっけ？ちょっと曲聞きたかったな。ストーリーが鬱なやつ。そうそうそう。チャルメラさん、何期ですか？パイシーさんもいらっしゃる。あれ？パイシーさんも来てた、さっき。すごい。なんかね、色気出たよね。さっきのやつが急にこれなんだって。あれでも意外とみんな、まあしょうがねえかって感じだったけど。当時はだからなんかストーリーモードがなんかちょっといろいろ言われてたよね。意外と賛否あった。比較的火の方が多かったけど、なんか暗いっつって。オチが火、暗い。まあ、須田がね、須田がちょっとプロレス好きすぎて、なんかやりたいことやっちゃったんだろうけど。アナウンサー、笑。アナウンサー、そうそう、なんかよくわかんない言葉を喋ってる。すごい。DDD すげえ細かくなったもんね。おおマジか。あの、時間の出方なんかあの、水泳とかみたいだな。お、飛ぶの？降りるの？これ BGM 切ってんだよね、でも俺ね。降りるの。スペシャルは大車輪のリアクションがドデンガンドンって感じのやつだっけ？どういうんだよ。おう。おう。おわあ、危ねえ。危ないよ。本当だよ。橋本ってあんなことすんの？あ、まあ、そうか、するか。あんなに上には飛ばないけど。お、すげえ。何してんだよ。ちょっと。あ、ほんと。さっきの、何、あの、ブッカー T みたいなやつ。そこにから行くの？何してんの？やべえ、CPU がやべえ。そうそう、笑。一旦後ろに転がりつつ、頭で立って、みたいな。はあ、出たね。色気出たなー、急に。おえ、すごいタイミングで飛んだな、今。ファイプロン BGM って意外とさ、長く聞くからさ、なんかさ、なんだろう。なんか、印象に残るんだよね。同じ曲ずーっと聴くことがあるから。ストーリーモードを須田51が作って炎上したやつ？炎上はしてないね。
炎上するような場所もなかったし、そもそもストーリーモードを作ったのがセダってわけでもないからね。全体的な方向性、サイプロさんはパッケがまともだった。ああ、そうね、そうね、思いっきしこう円錐切りされてる写真とかじゃなかったもんね。炎上はしてないけど意味わからんぞ。そうね、だから賛否というか結構こういろいろ言われてたね。武藤の HG を表現した。曲がねえと地味だな、やっぱファイプロ。あーか、いい顔してんな。でも武藤一番よくドットで再現してたのはファイヤースープレックスだと思うわ。よく見ると薄くなってる。あ、ハゲってこと？へぇー。いやーでも武藤はちょっとびっくりしたよね。あーって。ツルツルになった時はもういいかって感じだったけど。逆にいいかみたいな。大谷はツルツルなの今。お立ってる。旗本が立ってる。そしてお前は絶対飛ばない。おい。お一のパッケのおっさんの顔何やったんやろ。一のパッケだったっけあれ。円錐切りを受けてる瞬間は。二は何だったっけ、終わった。ええレフリーは上皮口かな。大谷は坊主って言い訳聞くぐらいの感じだったかも。嘘。あー、じゃあ単発にしてたっけ裏カンラナ。なんかここだけ入れそうなんだよ。 BGM？ あれ BGM どこで俺切ってたんだ。2はリングのイラスト。あー、上遠くからね。違う、エディットじゃねえ。ファイプロー、ちょっと待って。あー、ちょっとやりたいけどやめとこう今日は。あれってこれパーセントで設定できるやつかな。いずれちょっとストーリーモードやりてえな、これな。ていうかこれさ、どこで BGM 切ってたの？すっごいな、映画。なんで勝手に若干決まってんの、これ。すげえ入れそうだ、ここ。稲妻、ゴート、まあいいわ。ミッド、木戸だっけ？お、なんか変わるね。あ、そこで色、パンツの色か。オプションのとこでいろいろ変えれたと思います。オプションなんてあった？なんでここだけ入れそうなんだろう。スーファミって意外と入れそうなんだな。ん？俺タイトル画面撮ってなくね、これ。撮ったか？撮ったな。いや、撮ってねえな。撮った、あ、もう前撮ってたんだ。今回撮ってねえけど。え？あった。これ俺後ろの絵見てたんだ。リングを建設してる人たちみたいな絵だからさ。え？まさか曲流れないのかな、これ。 BGM やめたのかな。そんな設定ねえぜ。そしてなんか処理が重い。次行こうか。よし、次。ちょっと待って。多分こ、いや、これの後、いや待て、これの後スペシャルかな。じゃ、まあ、ね、発売日見ればいいんだけど、めんどくせえからいいや。タイトル画面だけ撮らなきゃ。ルークさんいらっしゃい。まさかこれタイトル画面じゃないね。来た。ちょっと分からない。はい、93年か。
とか、これでファイナルって言っちゃったもんで、その次が名前がちょっと付けづらかったんだな。サーブローさん、なんで B 決定なんだろうこれ全部。初見はコツです。はい、初見初見さんやさん、何がどう決められるのか分かんない。ファイナルの次はリターンズでいいんじゃないかな。これかファイブロリターンズ。あー、まあリターンズはあるけどね、プレステ2版だよね。レスラーのランダムってねえのかな。ビクトリー畜生、どうしよう。ハハハハ、ババアに見える。魔界編ん、うわー、後方ほほほほ、確か危ないデカの劇場版がそんなタイトルだった気が。ほう、もっともスタートかセレクトでランダム選択にならなかった。ないね、まだトミー入れる。トミー顔違くね。ファイプロはファイナルってついても復活するのはプロレスらしくていい。お、助けだ。どうやって戻れんのこれ。あ、もうあ、じゃあなんか何かあった。何かある。あるぞ。ランダムあったけど、結局川田じゃんか。ランダムはね、X かなんかだったね、今。トミーボンバーの元ネタわからない。ボンバーは、なんだっけ。って、なんだっけ、ゾンビマサもよくわかんないんだよね、だから。するた、いやそうじゃなくて、あ、元ネタってそういうこと。ボンバーの部分がじゃないの。あ、ともみ、トミー、あー、ボンバーは何。ボンバーはあれ、これスペシャルよりスペシャルより古いな。2に近いもん、すごく。じゃあ3はあれなのか、するた、ともみ、トミー、そっか、ボンバー斎藤、ボンバー斎藤っていいのがいいの。すごいテッカテカだな、なんか2-3スペシャルで、その次かな。じゃあ2人で肘、肘ばっかじゃねえか、三沢のせい。ハハハハ、何してんだ。そう言わないで、わざと言わないでおいたのに言うから、もう次に今用意してんのに台無しだよ。隠した意味ない、めくりがあったのに。すげえ耕してる。いや、わからないで言ってるわけがないかろう。っていうか、もう先に X のさ、プレミアムバージョンみたいなやっちゃったんだよね。確か別の引き出しに入ってたんだ。だから X がさ、あとなのやるの。イージーバージョンより無印バージョンが後みたいな。見栄えが悪いな。ババがいないとちょっとデカさの差がないな。はい、次。順番が変わってんだ、これ。どこだ？やっぱレスラーは大きくないとね。まあね、あ、これ、ダメだ。いろいろあるな。順番が悪いぞ、これ。アンドレはいないのかな。アンドレがいた頃ってどこだ。あ、なんか変な入ってる。まあいいわ。これが 96?95 年か。95年。やっぱソフトが少ないと。こういうな。これ92年が2、スペシャルが94だね。スーパーファイアで X が95でしょ。今現役の1年おきに出てんじゃん。ちょっと待って、なかなか。あり、あったあったあった。小杉だな、こう。だってまだプロレスしか入ってねえぜ、これ。筋肉マンをプロレス言っていいのかわかんないけど。すげえなぁ。濃いなぁ。キンビスアスパガラが救い始めたら止めまらない。ちょっと勝った方がいい。なんか、なんでそんなに読み方が変なんだろう。アスパラが、間違ってんじゃん。ちょっと止めたかった、今。早い早い。なんか X になって急にさ、なんかちょっとなんつうんだろう、雰囲気変わったよね。いろんな、いろんなとこ。おい、音は一緒だけど。ワンナイツ。
なんで2対1、そんなことあんの。プルステ3、あれなんでこのバランスがいいのがねえんだろう。じゃあちょっとレベル上げて、ホームスキップ。背景が流れてるのって大体このぐらいの、ね、時代なんだな。あ、なんかちょっと、そうね、ここからが今のっていうか最新のファイプロになるんだよね、このキャラ絵が。ちょっとこの横、このドット絵の感じが ずっとここから先は一緒なんだ。ここから変わったというか。ファイプロ G とかね、これと一緒なの。もうわかんない人はわかんないと思う。ブラックタイガー。すごいな。え、これしかいないの。いや違う、まだまだいるよ。ヘディゲロだと思うんだよね、時期的に。これさ、これこの絵いる。小橋似てんな。ちょっと小橋入れるか。小川いねえかな。あ、違った。淵だった。やっぱり小川っていねえんだよな。小川、俺多分小川が一番好きだ。小川と三沢のコンビがすごい好きだった。ジョニーエース。ブライト、あ、ブライト。入れてけど、ちょっと他行こう。お、来たわ、もういいわ。東郷って誰？ヒーフのってこの人か。ポーゴ。ポーゴ知らねえな。聞いたことあると思うけど。あ、ウルティモじゃん。誰、春樹。あー、なんだっけ、冬樹。春樹じゃねえ。あれ、この人は生きてんだっけ。あー、面白い、これ。春樹ってパルキーみてえじゃねえか。あー、ハヤブサか。あー、デルフィンか。あー、面白い。あー、この人なんだっけ、高道の子か。嘘。そうだよね。なんかあのリングの魂とかやってる頃にさ、なんかよく出てなかったっけ。プロレスラーにしてはなんか面白いってことないけど、変な人だった。セイバー。あー、セイバーで。これ変えろ。入場ってないよね、多分。セイバー入れようかね。見栄えいいから。ファイヤーパターンで。小橋のこなんていうか、この場違い感がすごいんだけど、ガタイ的にはいいけど。あー、てかどっちかすると、あのブラックタイガーがやばいか。だったらエディ・ゲレロで出てほしかったわ。ねー、あったね。楽しく、面白かったよね。これタイガー服部、これブラックタイガーか。待って、あ、そっか、これタグか、これ、ごめん。バトルロイヤルかと思った。すげえコンビだな、これ。だったら、小川とブラックタイガーがよかった。なお、いねえんだっつう。自分で作れってこと？ポリゴンにしてから 2D に戻した人、どれ？あ、プレステの時に一回ポリゴンになったのか、ファイプロって。まあ、Xbox にポリゴン版のファイプロがあったけどな。俺はすごい好きだけど、あれ。黒率、そっか。オレンジが。黒と赤が多いんだ。蹴りが入らない。セイバーが全然回復ただない。あー、動き良くなったね。すげえ良くなったわ、マジで。あ、ちょっと落ち方が違う。なんかプルプルしてる。セイバーがすごい飛ぶの。お前膝大丈夫。いやー、なんかさ、中身がさ、エディ・ゲロだった頃のさ、ジュニアのなんかこう、大会みたいなのがあったんだけどさ、なんか邪道だか下道だか、誰だっけ、誰かが優勝したんだけど、大会なんだけど、結構昔のね、あれが超楽しかったんだよな、なんか。みんななんか、楽屋裏が和気あいあいとしててさ、スーパー J カップっていうの、あれ超面白かったんだよね。いつの、90年代前半の方のやつだったのかな。超見栄え、なんか全部試合面白かったな。で、なんかこんな人が優勝するんだって思ったけど、でもなんかすごい、なんか説得力があって楽しかった。そのね、レンタル屋に置いてあったビデオが、あー、分からない。いや、ベノアじゃなかった。日本人の変な、普段あんま目立たないなんかさ、ヒール系の人だったような気がするんだよね。いや、そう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 、多分それ。
あれがね、めちゃめちゃ楽しくてね、友達とビデオレンタル屋で、昔 VHS ば、あの、DVD があんまりない頃のビデオレンタル屋ってね、プロレスの DVD とか、プロレスの DVD って言っちゃいけないな。プロレスのその、レンタルビデオが多くて、DVD になったばっかの頃ってね、プロレスのね、ビデオはなかなか DVD 化されなくて、へへへ、あ、学童さんだ。いやだからね、なんか友達にこれ、なんかいいプロレスのあれないって聞いたら、これ良さそうじゃねつって。友達はすごいプロレス好きで。てか俺の世代はね、上にも下にも若干プロレス好きがいてね、ガチなやつが、あの、マスク買っちゃうような人。あの、すげえ高いマスク買うような人。とかいたりとかするぐらい熱心な人がいるから、意外とね、俺みたいに本当にちょっとこう、なんつうの、にわかというか、あまり知らないけど、まあ、楽しみ方はわかるみたいな人がすごいね、助かるんだよね。火吹いたね。火吹く人はあの人だもんね。おお、そう、見せるぞ、小橋がそれ、そこで負けるか。これ32メガで3より20メガも増やしてるんだな。へぇー。あ、さっきちょっと容量でこうって。いや、キャラパターン多いもんね。まあ同じ、みんな似た体型だけど。手抜きはない感じ。これがだってプレステの時代にもな、このまんまだと思うね。そうだね。プロレスってそういうもんじゃない。おう。パイプロってここで完成したよな。でもやっぱり須田の功績はでかいと思うね。スパロボアルファの存在みたいなもんだよ。あそこから変わったみたいな。あそこからその後の、もう、あそこから先のスパロボすごい変わったじゃん。うん。そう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 。分かってんなーっていうね。そこなんだよ、ファンが欲しいのはっていう。でもちょっと最初からそうしてくれって思った。あはは、飛んだ。タイガージェットシーン、モドキが初代ファイプロからいる。いるねー。なんかあはは、落ちた。そんな落ち方すんのか。最初のあのキャラ A のやつにいたもんね。変なジェイソンのマスクしたやつらとかさ。あれ誰なんだろう。ビクトリー武蔵とかな。トミーボンバーとか。危ない。おおああ、ああ、終わっちゃった。ああ、リングアウトで終わった、まさか。ああ、いいね。リング、おお、死んだみたいになってるけど。いやー、やっぱ X いいね。X でスーファミの間に PC エンジンからこう、ちゃんと進化したよね。一番こう進化すべきとこまで。上げられる限界までいった。おい。今でも遊べちゃう。今でも遊べるぜってこれ。プロレスファンが集まったら絶対楽しい。これぐらいが楽しい。ファイプロイは。ファイプロイ。ビデオ安売るように。プロレスのビデオ大変だった。あー。ナムコ。ナムコットじゃないのこれ。ナムコットだ。変な曲だな。よし、勢いに任せて今のプロレス語ろう。いや、いいよ、別に語っても。プロレスは結構世代いるからね。あれ、今さ、遠藤さんって書いてあったね。見逃しづらかった、ちょっと。この曲なんだな。てか、回転しちゃうのか。これは回転しなかった方がよかったな。やってみようか。すごい絵が。なんかいいな、時代感じるな。でもなんかスーファミでこれちょっとギョッとしたな、今。ちょっと前に誘われて見に行ったら、ベンチとかフォークとか使ってたプロレス。それどのプロレス、今それやってんのってどこ。こんばんは、ユーコン。なんかよ、ファミコンっぽくしてんのかな。ユーコンさんいらっしゃる。めんどくせえからやめよう。え、ま、あ、じゃ、後楽園。大日本ってそうなの。大日本って俺全く分かんない。走れない。バックする。すげえすげえすげえ。あら、意外と手応えいい。あれあれあれ、遠藤さんの仕事これ。そうなんだ。大日本遊べたじゃん。危ねえ。
池袋の西口の方にさ、いつもなんかさ、女子プロかなんか、なんかちょっとマイナー団体のなんかバスが止まってんだよね。昔、ごめん、それ20年以上前の話だいつもって言っちゃったけど、昔俺が高校行ってる頃だよ。で、いいとこに行ったら、って言ってたけど、よく滑るね。手応え悪くねえけど、なんだろう。やっぱり、ファミコンのあの初代のあの感じではないな。バラモン。バラモン。バラモン、今は一番バラモンっていう人が絶対出てる人なのね。なんか、売れっ子。すげえ。拡大だ。え。なんかこれあんまり覚えてねえんだよな、内容。印象に残んないゲームなのかな。ビデオシステムの F1 グプの方が楽しい。ああ、まあな。バラモン州、バラモン系という双子レスラーがいる。ここかな、どっちかつと。スーハミで無理くりナイトストライカー移植してくれたら、なあ、よかったのにな。まあ、メガ CD 版があるけど、からいいけど。やべ、イージーにすりゃよかったな。うわ、なんだ。スーパーファミリーサーキットはセッティングマニアックになっててあんまりやらなかったな。なるほどね。ちょっと手軽さがなくなったんだね。白昼堂々。お、ナンシー来る？こちらナンシー。ナンシー。そうだな。頑張ってね。ナンシーがちょっとなんか吹き替え版みたいになっちゃったね。カリー。どうやって走るの？ちょっと走る。うわ、なんかやべえ。これは印象に残んないわけだ。ひでえ。なんだこれ。ミラーに映ってるなぁ。なんかすごいトレンディーな人が。ちょっと待て、拡大処理使えや。ちょっと待て、こんばんは。なんか一般車両が邪魔だな。まさかの車内からの視点で、お前なんでわざわざ来んだよ。どうやってこれ鳴らすの、あれ。ミラーの映り方おかしいだろ。ねえ、ボビーに首丈って感じ。サイレン鳴らしたいんだけど、サイレン鳴らしたいんだけど、こいつらめちゃめちゃ邪魔してくるんだけど。サイレン鳴らせや。あ、やべ、ターボ使っちゃった。ひぃ、ひぃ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 。に、分岐。FMW。FMW ってまだあんの？絶対に許さないやつ。あれ？絶対に許さないじゃない？絶対解散、あれ？なんだっけ？なんだろう。なんだろう。ねえ、三車線じゃない？ちょっと来んなや、頼むから。ナイトストライカー気分っていうことにして楽しもう。ターボ使おうかも。うっとうしいから。なんかさ、ハンドルが切れっぱなしなんだよ、これ。センターに戻らない仕様なんだ。だから操作がめんどくせえ。振り込み方さえどうにかなれば良さになりそう。いやー、なんかおかしいよ、方向性が。どこが開発なんだろう、これ。台東っぽくねえな。ディスコ。危ねえ。敵車どこだ。95年ぐらいにひっそり発売してそうだよな。なんかな、いた、ほら、やべ、横からの方がいいかな。横は取れないんだろうか、きっと。そういうゲームじゃねえ。なんかいい感じに引っかかってるけど、引っかかってる。やべ、未来に映ってる顔になるな。敵の体力、うーわー、まだあんなにあんの。やべえ、あと1分じゃねえか。ふざけんな。そうです。おー、まあ初代だね。これ初代じゃない、続編で。だから、うわい、そんなんあんの。俺だって撃てるだろ、それ。なんだっけ、あれ ICQ みたいなやつ、 CSI だっけ、なんだっけ、あれは銃撃てたよね。いやー、この視点はさすがにスーファミリは無理だろう。 SCI か。ICQ っぽいわ。これ勝てなくない、一面から。このゲームなんかさ、イージーにしないときついんで。こういうさ、めんどくさいゲームになっちゃうんだよね。
もっとテンポよくスピード感出してやっていった方が絶対いいと思うんで、なんだ？うわぁ、ほらもういいわ。もういいわ。次枠です。オツでした。はい。